どうもりです。今回はこちらつい先日発売したばかりの大変お美しい包丁スタンドだったり包丁ケース鞘というのを紹介していきます。本当にこれめっちゃくちゃかっこいいんですよ。これはねテンション上がる。今回のアイテムは以前ね宝山友恵という包丁のレビュー動画を上げさせていただいたんですけど、その宝山友恵からこのようなねアイテムが出ました。結論として先に要点をお伝えしますと、組子細工という釘や接着剤を使わずに木片を組み合わせ複雑な幾何学模様を作り出す日本の伝統的な木工技法が用いられたものです。価格は10万円超えたり、9万円とかあと6万円4万円くらいと高単価な品物です。で美しさだけでなく機能性もものすごくいいです。ストレスのない程よい磁力だったり、鞘にもマグネットが埋め込まれてて安全面と抜き差しのしやすさが素晴らしかったり、本当使い勝手のいいものばかりです。で個人的にこんな人に使ってほしいなっていうのは割烹料理店ですね。僕がお客さんとしてそのお店入った時にこういったもので包丁が飾られてたりとか、すごい綺麗な鞘からね包丁が出たらやっぱこっちもテンション上がるんですよ。あとはパフォーマンスで何か料理されてる人、見せる仕事をしてる人はやはり使うシーンじゃなくてそのカバンから出すとこからパフォーマンスとしてこれがあったら成り立つので、人からしたら必要なアイテムになってくると思います。でもちろんね一般の方でもこれがキッチンにあったらやっぱだいぶ変わりますよね。イメージなかなか高価ではありますが QOL は上がるので質の良さも含めその価値はあると思います。では詳しく見ていきましょう。まずざっと全体としてどういった商品があるのか見ていきます。どれも宝山友恵組子の〇〇という名前で、最初にザという包丁スタンドが2種、それから箱という3丁入る包丁ケース、同じく箱の1丁バージョンで、守りという鞘ですね。牛刀用三徳用とそれぞれ大きさがあります。で今見てるこの包丁たちは新潟県三条市の日野浦さんのブレードとわさびさんのオリーブとレジンの絵の組み合わせの包丁です。それを組み合わせたのが金井産業さんで、そこがこの宝山友恵を生み出しました。この包丁めっちゃかっこいいんでめっちゃ使ってます。かなり気に入ってますね。レビュー動画以前出しましたので気になる方はぜひご覧ください。では包丁スタンドのザから見ていきます。麻の葉模様とゴマ模様がありまして、大きな違いとしてはこの表面に出てる細い木が磁石になってるんですけど、その付き方が違いますよね。斜めかまっすぐかなんですけど、麻の葉模様の方は斜めについていて、ゴマ模様の方は真横に磁石がついています。これ刃を上に向けるか下に向けるかで注意が必要で、斜めの場合だと刃を上にする置き方はその一番右側を除いて物理的にはできないですね。この斜めの魅力としては組子のデザインを邪魔しないというのは魅力的なポイントだと思います。真横のタイプは若干デザインをね邪魔してる感じもしますが、そこを気になるかどうか。あと刃を上にして揃えておきたい場合はもうこっち一択になります。この磁石の磁力に注目してほしくて、すごく程よい強すぎず弱すぎずのストレスのない磁力です。僕のねこういった後ろの棚もそうなんですが、その磁力にすごいこだわってます。よくあるマグネット式のって持ってる方とか経験ある方は分かると思うんですけど、強力すぎなんですよね。もう逆に危ないぐらいのバチーンとか言って絶対にね落とさないっていう安全と引き換えに、刃からその磁石についたらもう欠けてしまうような、そんな強い磁力を持ってるものがやっぱ多いです。ですけどやっぱこの子はちょうどいいストレスのない気持ちのいい磁力をしております。ここはね強くお勧めしたいポイントです。で今言ったようにその磁石につけるタイプのものってつけるときはやっぱ峰側からつけるようにしてください。刃から入ってしまうとどうしてもね刃にダメージ入ったり、木にもねちょっと傷が目立ったりとかしてしまう恐れがあるので、包丁をつける際は峰側からね行くことをお勧めします。で麻の葉模様とゴマ模様、どのアイテムも共通しているのが、見ての通り麻の葉模様は部分的に濃いグレー色をしてまして、ここは違う種類の杉を使用してます。で台座の部分は外れるようになってまして、ネジで簡単に取り付けが可能となってます。木材は白い方が秋田杉で、黒い方はウォールナットが使用されております。あと角に4点クッション材もついてますので、動かす時に木がね擦れるような感覚はしません。はい、ではサイズ感について、横が 350mm ということで、包丁を置けるだけ置いてみるとこんな感じですね。もちろん包丁の幅によって変わりますが、だいたい6本置けるかなって感じです。ほんとめちゃくちゃかっこいい。どの角度から見てもかっこいい。では次、箱の3丁入り。これもすごい高級感ありますよね。よくあるアタッシュケースタイプのと違って持ち運ぶとなったらなかなか気を使いますが、包丁をしまう場所としては特別感あっていいと思います。本当この組子がすごすぎて間近で見るとより感動します。もう職人って本当かっこいいですよね。でこの蓋の裏側の部分は透明アクリル板が貼り付けてあります。はい、では中を見ていきます。かなりしっかりめの硬めのウレタンフォームが使われております。で指を入れる穴もあるので取り出しやすいですね。
別の包丁でも大体入るものが多いです。多少ね、サイズ違っても押し込めばいけたりもします。で、この正確な溝のサイズは公式サイトに記載してなかったので、実際にはね、ちょっと誤差があるかもですが、測らせていただいた結果、牛刀用の幅が約 18.2mm、三徳用も幅は同じで、ペティ用が 16.6mm、で、長さ、牛刀用 143mm、三徳用 133mm、ペティ用 117mm。高さはね、あまり関係ないかもですが、お伝えしておくと、牛刀用と三徳用が 20mm、ペティ用が少し盛り上がって 18mm という感じでした。購入検討している方は自分の包丁と合うかどうかぜひ測ってみてください。最悪大きかったらカッターで切れる素材なので切っちゃってもいいかもしれないです。はい。で、入る刃渡りに関しては8寸までですね。240mm まで。柄の溝からの長さだとちょうど 270mm なので、9寸入るかと思うかもしれないんですけど、これ実際9寸当ててみた時に、無理ですよね。その刃渡りだけじゃなくて、刃からまでの長さとかあったりするので、包丁は8寸までと考えてもらった方がいいですね。で、外寸もお伝えしておくと、縦 150mm、横 450mm、厚み 105mm です。では次、同じく箱の一丁入りですね。外寸は縦 110mm、横 450mm、厚み 60mm です。三丁入りと違うのは包丁を真横にして入れます。これも先ほど同様入れるとしても8寸までの包丁です。溝のサイズは長さ 140mm、幅 24mm、高さ 13mm。こういうアイテムもついてまして、三徳用にもペティ用にもぴったりにすることができます。この L 字のものをつけるとペティ用ですね。長さ 114mm、幅 18mm になります。で、このブロックだけをつけると三徳用になります。牛刀よりも長さが1センチ減って 130mm となります。で、包丁を入れて蓋閉めたらこんな感じですね。中が透けて見えるのがすごくおしゃれです。で、注意点として先ほどの三丁入りもそうなんですけど、蓋にロック機能はないので、カバンに入れるとなるとかなり注意が必要です。僕がするとしたらなんだかんだこれ全体を包めるような布で巻くとか紐で巻くとか縛るとかして持ち運びした方がいいと思います。はい。では次、鞘の守りを紹介していきます。現在種類は牛刀用と三徳用の2サイズがあります。この鞘すごいのが中がマグネットになっています。なので簡単には抜けないことですね。この磁力も強力すぎない程よい磁力で入れたり抜いたりするのにストレスはないです。ただロック的なものはなく、抜こうと思ったら普通に抜けてしまうので、そこは扱いに注意が必要です。あと他の鞘ではないもう1個の魅力として、このように立つことですね。一丁だけだとあまりこのような置き方しないかもですが、複数だとすごく収まりが良く、僕は結構好きです。僕は出張で料理したりとか包丁研いだりとかパフォーマンスで包丁を見せる仕事が多いので、やっぱり使ってるシーンだけではなく、もう包丁をカバンから取り出すところからやっぱり見せるアイテムというのは僕も持ってなかったです。なので僕にとっては必要だと感じたアイテムであり、これとかね、あと特に鞘とかはこれからも使い続けます。ではここで公式サイトにあった言葉が素敵だったので紹介させてください。伝統と思いを収める蔵、ありそうでなかったものをあなたに。それは道具の域を超え、暮らしの中に工芸の心を取り入れるということ。刃を収める、その一手間に日本の美と職人の魂を。蔵は包丁を大切に思う全ての方へ送る新しい収め方の提案です。単なる収納道具ではありません。宝山巴が生まれた地、金物の町、燕三条。その美しき切れ味と自然素材の融合を支える存在として誕生したのが包丁関連商品ブランド蔵です。蔵は単なる収納道具ではありません。100年を超える職人の技と日本の伝統文化が生き継ぐ一生が織りなすもう一つの作品です。しまう所作も一つの美。この蔵に包丁を収めるとき、そこには静かな敬意と日々の道具を大切に扱う心が生まれます。使い手の所作まで美しく変えてしまう、そんな力を持つのが蔵です。はい、素敵ですね。もう素敵。もう所作ですよ。よくね、僕の動画見てくれる人も、所作が綺麗ってすごい言ってくれて、料理って特にそうで、まな板の置き方から含め、布巾をどこに置くか、包丁をどういう風に置くか、どういう風に持つか、どういう風に切るか、どういう姿勢でいるか、どういう左手の角度があるかとか、いろいろね、やっぱ一つ一つ所作があるんですよ。だからそれに気づいてそういうことをね言ってくれるのはめちゃくちゃ嬉しいんですけど、本当この所作、美しい所作をするためにもやっぱり綺麗な道具を使うことでより綺麗に見えるんですよね。これは本当に大事なことだと思ってます。特にお料理屋さんされてる方とかは、お客さんって僕は絶対ですけどそういうのを見るんですね。どういう道具の扱いしてるかとか、どういうものを使ってるかって時に必ず美しいものというのは必要になってくるので、そこにお金をかける価値は十分に僕はあると思います。はい。ぜひね、気になった方は概要欄に公式サイトのリンク貼っておきますので見てみてください。見てわかる通りそんなね、量産できるような商品じゃないので数に限りもあります。お考えの方はお早めにどうぞ。それからね、動画見てて包丁がかっこよすぎて内容が入ってこなかったって声もあると思います。僕もね、編集しながらだいぶ時間取られました。わかります。ものすごいかっこいいんですよ。こちらの宝山巴包丁の詳しいレビュー動画を上げてますので、こちらも揃えてぜひご覧ください。では終わろうと
と思いますが、最後にテレビの告知させてください。7月5日土曜日午前10時半からオーマイゴッドという番組に出ます。内容はこちらのギネス。つい先日開催した大根のかつらむきの世界一決定戦ですね。その時の様子が詳しく流れます。僕がどんな包丁で、どんな刃付けをして、どんな練習をしてきたかっていうね、そういったマニアックな内容も話させていただきました。ちょっとマニアックすぎてどこまで使われてるかわからないんですが、もう絶対見てほしい。放送はね、関東だけですが、放送後すぐに TVer で1週間無料配信してます。もう必ずぜひ見てください。お願いします。では終わります。今回の動画少しでもいいなと思っていただきましたら、ぜひグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。